はい、どうも、佐々木です。僕がですね、ここ最近オンラインリハビリで担当させてもらってるある患者さん、ご家族さんの話をさせてもらおうと思うんですけれども、すごいね、客観的にお話をね、こういつも聞かせてもらってて、お母さんのために一生懸命なんですよ、娘さんが。はい。で、多分、几帳面な方なんですかね。あまりご自身では、そんなことないですよっていうふうに言ってますけど、客観的に見てですね、なんかそういろいろ細かくね、お母さんサポートしようとしたり、まあ、結構ね、割と細かいところにも気ぃつく人なので、ここもこうした方がいいんじゃないかとかね、ちょっとついね、ストイックな感じになりがちかなと客観的には思う。まあでも、ひとまず僕としてはね、印象のいい娘さんなんですけども、まあその方がね、この間言ってたんです。まあ以前からまあ言われてた話ではあるんですけど、本人さんがね、こう忘れてしまうこととかに対して、つい怒っちゃうんだよと。はい。怒ってしまうと。もう怒っちゃったんですみたいなね、僕とね、こう、オンラインリハビリの時にですね、面談っていうかも喋りながら、懺悔のように言ってくれるんですけれども、はい、怒っちゃってっていうふうにね、こう言っててね、あ、そうかと、はい、いうふうにね、こう僕も聞かせてもらうわけですよ。あなたはどうでしょうか、目の前のお母さんに対して、もしくはお父さんに対してですね、怒ってしまうとかないでしょうかね。ちょっとね、誰やったかな、他のプレイヤーさん、確か大石さんじゃなかったかな、こう、怒ることに対してね、こう動画をね、この間上げられてたんじゃないかな、メルマガで上げられてたんじゃないかなとは思うんですけれども、はい。まあ、僕もね、ちょっと似たような方が、身近にいらっしゃるということで。で、まあ僕個人的なね、こう意見言わせてもらうならですね、まあ若干大石さんの意見でも被るのかな、まあ、やっぱ怒ってしまうことに対して僕はね、そんな否定的じゃないんですよね。はい。というのも、前提としてね、怒らに越したことはないです。はい。怒らに越したことはない。きっとあなたも分かってるでしょうし、まあその僕が担当させてもらってるその娘さんも分かってるんですよ。怒っていいことなんか一個もないと。で、怒った結果本人の症状が悪化しちゃったりとか、まあより強めに出てしまったりとか、まあ改善に対しての妨げになっちゃったりいうのは、まあ、どうしてもある。ない。まあそれはね、もうなんとなく感覚的にも分かると思います。あなたもそうだと思いますね。でも、まあ、それは確かにそうなんですけども、でも怒るなっていう方が無理ないっていう。こういう話ですね。はい。よく、こう、病院にね、こう、通われてて、お母さんが。で、お医者さん、担当のドクターさんに、ね、怒ってしまうと症状悪化するから、娘さん、ご家族さんは怒らないようにできるだけとかね。こういうふうに言われると。医者さんに言われた過去があるよっていうふうにね、こう、お話聞かせてもらうこともあるんですけども、なかなか難しくないっていうね、僕の意見としてはね。だって、怒るなって言われても、怒る、腹立つもん腹立つじゃないですか。ね、理論理屈というよりは、だって、もう忘れちゃった。また同じこと言わなあかんのかとかね。また繰り返しか、とかね。いうふうになってしまうとですね。まあ、いくら、仲がいいお母さんであれ、まあ、実の肉親であれですね。ガッてまずね、ちょっと怒りがね、先出てくるんじゃないかなと思うわけです。まあ、僕、こうセミナーとかでもね、こう一部講師の方させてもらってる、スピーカーさせてもらってる部分もあるんで、そこでも喋らせてもらうとですね、喋らせてもらってるんですけれども、やっぱりね、心が先に、変化を起こして、それに見合うように体が変化を起こすと。まあ、心身っていうね、まあ、言葉ありますよね。心と体が繋がってるっていう言葉、まあ、よくありますけれども、まあ、もうちょっと掘り下げるならですね、心からの体なんですよね。だから心がまずは影響を受けて、それに見合うように体が変わると。確か岡本さんもね、こういう話を言ってくださってて、僕も、ああ、そうやなっていうふうに思って、まあ、今、現場を軽減しながらですね、今、実感してるところではあるんですけれども、そうなんです。はい。だからですね、心の状態がだんだん変化を起こして、それが積み重なっていって、結果、肉体に現れると。何でもそうなんだと。病気一つとってもそうなんですね。まずは心の変化からの体。はい。ということですよ。はい。病気に限らず、この怒り、感情っていうのもそうなんですよね。まずは、目の前の事柄、事象に対して、まず、心がね、影響を受けるんです。はい。イラッとしたっていう、その心の、ね、影響を受けることによって、体がこう、それに釣られるわけなんですね。はい。意味わかりますかね。で、怒りで言ったら、その何回も同じこと言ってくるっていうことに対して、まずイラッとして、それに対して、グッてこう、なんか、こう、力、こう、握り締めたりとか、こう、歯をグッて食い縛ったりするわけなんですよね。物事を目の前にした時に、グッと歯を食い縛って、イラッとしたっていう、こんな順番じゃないわけですよね。伝わってくれますでしょうか。はい。まずは心からの体になるわけです。だからその心をね、まずね、感じるなっていうのは、なかなか難しいんですよね。だからイラッとするものはしてしまうと。いうことが、まあ、ちょっとこの動画として言いたかったわけなんですけれども、だからですね、もしかしたらあなたはですね、こう、怒ってはいけないっていうふうにですね、なんとかね、こう、まるで、修行のように、はい、こう、耐えようというふうにしているんだとしたらですね、あんまり僕はね、それ、あなた自身の、心身にも良くないんじゃないかなと、はい、自然の流れにね、こう、逆らうような形になってしまうんじゃないかなと僕は思ってしまうので、怒ってはいけないとかね、怒らないように耐えようっていうのは、まあ、ちょっと違うんじゃないかなとね。はい。怒ってしまうもんも、ある意味、しょうがないというふうに思った方がいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、ただ、話は戻しますけれども、怒っ
って本人に対して怒りボンとぶつけていい結果には当然ならないと、これはねこれで一つの事実なので、その怒ってしまうことはまあしゃあないけど、じゃあ自分自身がまあどういうね、こうあの環境づくりをすればいいかとか、どういう対策を取れば自分自身がね、こう怒りを、怒りがボンと出たとしても本人にぶつけずに済むかっていう方法とかをね、考えていけるといいかなというふうに思います。僕はね、そのオンラインで担当してもらってるその娘さんに、どうしても怒っちゃうんですよっていうふうにこうね、言われるわけなので、まあ怒ってしまうこと自体は僕は別に否定はしませんよっていう、まあ同じ話をさせてもらったわけです。同じ話をさせてもらうわけですよ。で、それに対して、それを、言うた上で、じゃあ、でも怒らない、できるだけその怒りっていうものを、怒りが出すことそのものを否定するんじゃなくて、もう怒りをその出た後どうするかっていうことにフォーカスしたらどうですかっていうので、まあ今ちょっとあれこれとね、対策の方法を伝えていまして、まあちょっと実践してもらってるところなんですけどもね。はい。あなたもですね、もしかしたら、とにかく怒らないようにというふうにこう思ってしまっているんだったら、思えば思うほどに、自分のね、こう、心身、締め付けてしまうんじゃないかなというふうに思いますので、ちょっと考え方を変えてみてはいかがかなという、そんな動画でした。はい。今日の内容は以上です。今回も動画をご覧いただき、結構喋りましたね。ありがとうございました。また動画更新していきます。それまで、さよなら。